どうも、平井博明です。今回の動画はですね、 YouTube の方のコメント欄にですね、学生時代の練習ルーティーンなどは教えてくださいっていうお声をいただいたので、今回はその学生時代のやってた練習だったり練習ルーティーンなんかを紹介していきたいと思います。平井博明のワンナップゴルフ。まずですね、学生の時というのは何の怖さもなくですね、好きな練習を好きなだけやってたという感じです。高校の練習場にロッカーがあったんです。ロッカーが20ヤードとか40ヤードぐらいに置いてあったんで、そのロッカー、もう鉄のロッカーに向かってこうやってウェッジを打ってですね、カゴに何発入った、先に誰が入った、ジュースゲットとかいう練習してましたね。だいたい学生ってフェース開いてカッつってスピンが入ったらうまいみたいなとこあるんですよ。なので右に置いてフェース開いてこうやってこうやって打って、イエーイ俺がスピン一番だみたいな感じでした。でもそれがすごい楽しかったんですよ。もうとりあえずみんなで溝削ってどれだけボールがささくれるかみたいなのがありましたね。そんなことやってました。ずっとターゲットに向かってこうやって打って、こうスピン効かせて打ってたんで、で何が良かったかっていうと、ロッカーって、まあカゴですよね、カゴに入れるんで自然と縦距離と横幅が磨かれたんですよ。ああいう旗に当てようとすると縦距離って意外とおろそかになるんですよ。当たればいいで打つんで、こうやって打って、惜しいって言って打っちゃうと、でも実際あれ7ヤードぐらいオーバーしてるじゃないですか。でもあれコースだと使い物になんないんですよ。でもカゴとか何かに入れようとすると縦距離もすごい重要になりますよね。なのでその学生時代の練習のカゴ入れなんかはめちゃくちゃ良かったんですよ、練習には。ただその時はそれがいいなんて思っては練習はしてなかったんですけどね。そのカゴ入れがめちゃくちゃ楽しくて、ジュース払いたくない一心もあって一生懸命みんなで練習してました。あとはとにかく球を曲げてましたね、わざと。例えばですね、ちょっとカメラに映りきるか分かんないですけど、とりあえずちょっと曲げて打ってみますね。めちゃくちゃ曲がってますけど、ちょっと空の色とボールの色が一緒になっちゃうんで、ちょっとボールがちょっと分かりづらいと思うんですけども、低い球だと分かるかな。見えたかな、ちょっと分かんないですけど、ああいう風にめちゃくちゃ球を曲げたりとかですね、あとはピンに当てる、こういう風に低く打ってピンに当てる。結構ツイッターとかインスタグラムとかでもスティンガーとか言ってやってる方いらっしゃると思うんですけども、まだ全然甘いです。高い、もっと低く、もう地面スレスレ。これぐらいいかないとね、スティンガーって言えないですよね。あれめちゃくちゃ良くないですか。今ね6番アイアンで打ったんですよ。6番アイアンで、あの低さ、あれ打つコツっていうのはスピン量なんですよ。スピン量が足りてないとどうなるかっていうと、こうやってフックしちゃったりとかですね、あとはこうやってドロップしちゃうんです。よくホップって言いますよね、こう上にポンと上がるのが。あのホップアップする寸前のスピン量を打てると、ずっとこうなんていうんですか、地面とこう平行ぐらいのイメージで飛んでいくことができるんですね。あれも別に理論として知ったんじゃなくて、学生の時なんてすごい頭がちょっと良くなかったんで、打った感じでこうだろうなっていう感じで、で最初は低きゃいいんだろうって言って3番アイアンとか4番アイアンで打ってたんですよ。でもやっぱ3番4番ってスピン量が足らなくて、ああいう球打とうとしてもドロップしちゃったり、ドロップ替えですごい普通の弾道打っちゃったりとかってやってたんですけど、ある適度なスピン量があってロフトをうまく使えるクラブじゃないとスティンガーって打てないんですよ。なのでああいうめちゃくちゃ球をいじくり回して練習したっていうのが、球をこううまく自在に操作できるようになったっ
ていう感じですかね。あとは普通の練習を教えてくれよって言われてもなかなか普通の練習ってあんましてなかったんですよ。本当にやりたいことを本当わがまま好きなだけやってたっていう感じだったんで、苦手なものは一切やらなかったですし、もう自分がカッコつけられるショットしか練習してなかったです。ん？僕の苦手な練習は例えば8番アイアン7番アイアンを150ヤードきっちり打たなきゃいけない練習とか、そういう練習は大っ嫌いでしたね。あとはそうドライバーを枠の中に入れるとか、そういう練習はもう大っ嫌い。もうなだってなんかプロのやることでしょそれはって思ってた。そうだから俺はもう好きな球を好きなだけ打つ練習をずっとやってた。例えば本当モノマネとか、誰のモノマネして打つとか、あとは、本当そんな感じだったかな。プロになってでもちろんそれがガラッと変わったんだけど、アマチュアの時っていうのはもうあんま大きな声じゃないですよ。ピンの旗に当てて旗をこう取るとかですね、そんなことやってました。本当にその学校高校のロッカー、鉄のロッカーが置いてあったんですけど、鉄のロッカーに当てて誰があの一番大きな音出せるかとかですね、めちゃくちゃうるさいんですよ、バチンって言うんで。でもこうローボールバンって打ってそういう練習をしてましたね。多分それが意外と林の中からうまく打てたりとかっていう風なところにつながってるんで、あ無駄じゃなかったなっていうのは思います。こういろんなこう球をいろんな球種を打つっていうのはすごい大事なことなんで、本当に練習場で50球しか打つ時間がないんだったら最初の10球普通にこうウォーミングアップ程度で打って、あとの40球は40種類の球を打つっていうのはめちゃくちゃ面白いかもしれないですね。なんで1番手だけ練習場に持ってって打つっていう感じですかね。ん？もう一回スティンガー見たいですか？ちょっとやってみましょうか。もう一回ちょっと暗くなってきたんでボールが見やすいと思うんですけども、ああいう感じですね。もう本当にこうロフトを自分でイメージの中でこう調整して、こうなるべくロフトを上向かせないでそのまま打ってる。今のは 10-0 で右です。右手めちゃくちゃ右をこうやって打ってる感じですね。なんであの参考になったでしょうかっていうと多分なってないと思うんですけども、学生の時はそういう風な練習をしてましたね。今回ちょっとあの学生時代の練習ルーティーンとかって言ってちょっと動画撮ってますけども、あんまりこう参考になる練習はしてないと思います。今後プロに目指してる方とかゴルフ上達しようとしてる方にとってはただスティンガー見ただけっていう感じだと思うんですけど、でも本当に球をいろいろこう曲げて打ってたのは間違いないです。本当にこういう風に、曲げて打ってたりとかですね、あとは逆ですよね、スライスボールとかも、ああいうふうにこう打って今みたいに素振りなくて適当に打ってこう打てるんで、やっぱりこれって多分学生の時にこう感覚的に覚えたものなんで体が覚えてる感じなんですよ。なのでこうやってこうやってこうやんないとスライス出ないからっていう感じではないので、もう感覚的にポッて構えてパッて打てるっていう感じですね。それが結構自分的には得意かもしれないです。こうボールセットしてすぐ打つっていう感じの方が僕は好きかもしれないですね。今回学生時代の時のってやりましたが、次回まあプロになってからこういう練習してましたっていうのもやっていきたいと思いますので、そちらもお楽しみにしていただければと思います。今回はですね、全然参考にならない学生時代の練習ルーティンの動画でした。最後までご視聴ありがとうございます。